してストーリーを始めよう。現れたな、半妖。卑怯。卑怯、今なんて言った？半妖だよ。その醜い犬の耳は私の言葉も聞き、てめえ、貴様のような半妖に至魂の玉を渡してたまるか。死ね、犬夜叉。いい加減にしやがれ。騙していたのか、利用していただけなのか。お前はそう言ったじゃねえか。なのに至魂の玉はこの社の中だ。魂の玉はこの社の中だ。さえやれば俺は本物の妖怪になれるんだ。これでも俺のことを半妖なんて言わせねえ。キキオ、てめえよくも。このまま死んじまうのか。まあそれでもいいか。キキョ、こんなことになってもやっぱり俺はお前のこと。抜けるかって聞いてんだよ。取るわよ。こんなわけのわからないところで死ぬのは嫌。
下がっていなさい。浮いた。下がっていなさい。他にも浮いた者たちが周りに。こら！犬やしゃ。え？何考えた？めんどくせえな。あたしはかっこめ。卑怯じゃないの。カゴメ、犬やしゃ、犬やしゃ。